私の復讐が今終わる。我が兄弟よ、我らは栄光のもとに作られた。あの大戦に我らが終止符を打ち、そして偉大なオリンポスの支配をもたらしたのだ。深き地の底より誕生し、魂の川に根を下ろし、我らの支配は混沌の中から生まれ、オリンポスの神々の力とともに成長していった。我らは平和な世界を築いた。繁栄し続ける世界、我らの庇護の下で平穏無事に暮らせる世界だ。我らは象徴となった、絶対的な強さと力の象徴に。ついにその力が試される時が来たのだ。クレイトスはわしが築いた全てを破壊しようとしておる。兄弟よ、我らを隔てる些細ないさかいなど水に流そうではないか。我らは団結し、今こそ立ち上がるのだ。そしてこの災いを拭い去ろう。勝利はオリンポスのものだ。息子が戻ったぞ。オリンポスの終焉を引き連れてな。またしてもタイタン族の負けだ。
戦士は隠れるものだ、ポセイドン。海を離れていざ向き合え。貴様、神を侮辱するのはこれで最後だ、クレイトス。貴様もろとも海にさらってやる。潰しにかかる。
負ける。ゼウスが貴様を神にしなければ、幾多の神を倒したところで、また別の神が貴様の前に立ちはだかる。ならばそいつらも殺そう。オリンポスの滅亡は我々の死を意味する。ではお前も死ぬがいい、ポセイド。
ならどうするかな、父よ。アテナの後ろにもう隠れてはいられぬぞ。アテナは死んだ。貴様の怒りのせいでな、クレイトス。これ以上何を破壊する？この私を殺すことはできん。運命の女神も私を抑えられなかった。貴様は今日の日暮れを見られぬ。今日こそ復讐を果たしてやる。なんと生意気な。その無礼な態度決して見逃せんぞ。私は戦士として生きた。そして神として命を落とした。究極の犠牲を払い苦しんだ。解放されることを許されず、私はオリンポスを倒してみせる。必ずや復讐を遂げよう。